どうも皆様ごきげんよう、クーです。それでは、ポケットモンスター、ソード、続きをプレイしていきましょう。タフタウンに行きましょうということなんですけれども、今、ガラル鉱山っていうところにいるのかな。そうですね。ここを抜けて、タフタウンに向かわないといけない場面ですね。では行きましょう。ウィー。新しいポケモンを積極的に捕まえていく、ドッコラーですね。純粋な格闘タイプだったはず。どうなんだろう。シノコ一発でちょうどいい塩梅のところまで減ってくんないかな。まあ。気合いダメ。急所に当たりやすくなるか。よし、じゃあ、モンスターボール。さあ、どうだ。OK でーす。ありがとうございます。よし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 。いいでしょう、いいでしょう。今回もサクサクっといきたいところですね。はい。ドッコラ、筋骨ポケモン。建築の鉄材が、好きと。雨で工事が休みの日は角材を振り回し、暴れる。やめてくれ。雨が降るだけで暴れるのやめてくれ。はい。手持ちじゃなくボックスに送りますよと。ああすぐエンカウントする。カットカット。はい、 OK です。にしてもこの周りは何なんでしょうね。すごいキラキラしてるけど、こんなにいろんな何か。うわうわうわ、びっくりした。カットカットカット。OKOK、 よし、じゃあ進んでいきましょうか。多分トレーナーとかもいますよね。ほい、こういうのは積極的にいきましょう。さあ、鉱山員かな、作業員か、踏み焼き、ダンゴロね。 OKOK、 ダンゴロか。一匹だけか。よし、じゃあ二度蹴りで終わりでしょう。おっと、頑丈だね。防御が下がった。攻撃素早さがぐーんと上がった。でも防御が下がったんだったらもう一発。そうだよね、そういう入り方するよね。砕ける鎧が逆になんか悪い方へ働いちゃったね。まあ相性の問題じゃないですかね。対戦相手との相性だと思いますよ。いやいや、決して悪くないと思いますが、向こう側にモンスターボールっていうかアイテムが落ちているから拾いたい。こういうことか。スーパーボール、あーいいね。そうか、もうスーパーボールか。あー、はいはいはい。あーなるほどなるほど。ロックブラスト、いいね。ロックブラスト、岩タイプか。硬い岩石を相手に発射して攻撃する。2、3ターンの間連続で出す。あ、2、3回の間連続で出すと。そんななんかいいポケモンちょうどいますかね。並び替えしておきたい。番号順、はい。誰も覚えん、誰も覚えん。オッケーオッケー。よし、じゃあこの辺りから北の方に向かえばいいかな。お、女性の作業員もいる。絶対目合ってるはず。あーあーあ、目合ってないのかと思う。背高いっすね。ずーっと目合わせるつもりだったんだけどな。作業員の野生がさ勝負を仕掛けてきたと。お、ドッコラー、野生のドッコラーとはちょっと違うでしょうね。っていうか3体もいるのか。ここはニトロチャージ、2回積んでおこうかな。あ、1回だけだ。あ、急所に当たったのね。なるほどなるほど。いいよいいよ。岩タイプが来たら二度切りで終わらせてやる。ドッコラーか、またドッコラーか。
いや、そのままで。ニトロチャージ、2回でしょ。うん、そうだよね。はたくじゃないじゃん、それ角材で殴ってるじゃん。オッケー。またドッコラとか出さないだろうな。なあまたドッコラか。はたくじゃないからね、それ。オッケー、電光石火。オッケー。おうおうおお、ワンパチ17、ここ柄18、ここ柄は進化してもおかしくないと思うんだけどな。はい、オッケーです。あなたたちにとってのいいトレーニングになったねと。そうっすね。お、来たぜ来たぜ。お待ちかね。ほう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 。青ガラス。青ガラスか。え、もしかしてこっからさらに進化してアーマーガーになるの？カラスポケモン。足で小石を掴んで投げたり、ロープを敵に巻きつけるなど道具を扱う知恵を持つ。へえ。まあ確かに頭は良さそうだよね。確かに。ポケモンの声が聞こえる。おお、マグリュー。あったー。今、あ、そうですよね。タンドに当たりましたよね。よし、カットカット。はい。クスネとホシガリスが、うん。レベルアップですね。まだ進化には足りないかな。さあ、潜り。我が仲間となるがいい。地面タイプだから、炎はダメなんだよな。あともう一回かな。よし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 。急所に当たってそれか。おう、まだ来るまだ来るまだ来る。4回、結構食らったね。よし、じゃあモンサボウ。なにー、まずいね。スーパーボールで。もうモンスターボールお役目ごめんかな。頼むよ。 OK、 ありがとうございます。カムカメがレベル上がったね。はいよ。はい、モグリュウ、モグラポケモン。両手の爪を重ね合わせ、体を高速回転させると獲物めがけて突っ込むのだ。のだ。ニックネームはつけません。ボックスへ送ります。オッケー、こんなもんかな。硬い石。岩タイプの技の威力が上がると。で、こ、あぶわ、おおお、ダンゴロ。ダンゴロか。二度蹴りで終わっちゃうよね、多分ね。岩オンリーだったか。あ、今一つか、今一つか。どうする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 か。何がいいかな。難しいところですね。クスネとかがいいのかな。悪タイプは普通か。
ほっぺスリスリ効果あるってことは純粋な岩か。ちょっとダンゴロ捕まえておきたい。泥かけ、あ、これは効果抜群じゃないですよね。命中率下がる、辛いな。とりあえずほっぺスリスリでまひらせよう。食らわねー。お、いいねいいね。尻尾を振るは防御を下げるのか。はい、よし、 OKOK。 攻撃力はそんなに高くないで噛みつく。はい、お、当たらない、マジか。ポケモン入れ替えたらダメージ食らっちゃうやつ、当たらない。泥仕合になってるぞ。よし、いいねいいね。あともう一回は当てたい。オッケー、よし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 。体当たりしよっか。もうちょい削っといた方が良さそうだよね。あ、おお、あ、そうか、命中率が下がってるから当たってねえのか。硬くなった？オッケー、まあまあいい。よしよし、赤ゲージになった。これでモサーボール、プレミアムボールとかも使ってねえんだよな。まあいいでしょう、モサーボール。行ってくれ。よし、オッケー。微妙な間があるの怖えんだよ。いいねいいね、はい、ありがとうございます。はい、ダンゴロ、マントルポケモン。鉄と同じくらい硬いが、長く水に浸かっているとちょっと柔らかくなるらしい。ふやけるの。ボックスに送ります。変わらずの石、あー、バッグへ。進化しなくなっちゃうやつや。 OK です。こっから左側、多分何かアイテムとかあるはず。あった、やっぱりね。怖い顔か。ゴーストタイプの技だっけ。恐ろしい顔で睨み怯えさせて相手の素早さをガクッと下げる。うん、まあ必要なシーンもありますよね、きっとね。 OKOK、 よし、じゃあ1個おっか。ほい、はい、そらそうでしょうね、働くお姉さん強いと思いますよ。鶴子、鶴橋を普段握ってるからですかね。ディグザか、岩タイプじゃなくて地面か。ちょっと辛いな。さてどうしたもんか。いずれもちょっとよろしくないな。相手が穴を掘ったりとかしたら、電光石火で終わった。穴を掘ったりとかしたら青ガラスに交代しようかなと思ったんだけど。モーグリュー、いや、もうそのままでいいんじゃない。じゃあ、あれ、これらって普通に効果あるの。やってみる。普通に効果があるんだったら炎はタイプ1だし木炭持ってるからその方がいいんだけど。あ、普通に食らうんだ。あれ、地面は炎に効果抜群だけど炎は地面に効果ありなんだ。いい、もう炎タイプなんで大変ですよ。その炭鉱で炎タイプのポケモン使うだなんて恐ろしい恐ろしい。そろそろ回復させておこうかね。これでいいかな。はい、どうもー。
ヘイ。おう。道具じゃなくて申し訳なかったな。一匹だけか、二度切りで終わるだろう。ですね。はい、OKです。ピンチも何も一ターンで終わったからどうしようもなかったと思うぞい。はい、で道具ね。厚底ブーツは初めて見るな。足場に仕掛けられた罠などの影響を受けなくなる。ポケモンに持たせると罠を受けなくなるってこと？ PP エイド、はい。なるほどなるほど。で奥にまだ道があると。ケースか。エリートオブエリート。ここに来るのですか？アドバイスしてあげますけどやめておいた方がいいですよ。願い星を持つトレーナーは僕が痛めつけるからね。あ、そう。一応じゃあ準備だけしておく。ワンパチン傷薬で木の実あげとこうかな。オッケー。まあこれでいいでしょうね。よしよしよし、いいんじゃないかい。別にどうしようか。嫌タイプ覚えてるわけじゃないしな。いや、この辺はいっかな。よいしょ。まあ、こんなもんでしょう。ニューっていう文字がなかなか消えねえ。OK。よし。じゃあ、行きましょうか。まあ、でも、セーブはしといた方がいいかな。一応、レポートしておきましょうか。OK でーす。はい、おう、なんだって？おう、あなたチャンピオンに推薦されたジムチャレンジャーでしたよね。くだらないですよ。いいかい、チャンピオンよりもリーグ委員長が偉いですよね。つまり委員長に選ばれた僕の方がすごいのですよ。だから、ではかわいそうなあなたに僕の強さを教えてあげますね。はい、じゃあよろしくお願いします。3体か。ユニア、エスパータイプか。二度切りはダメだね。ニトロチャージ。はい、オッケー。おお、あなたのポケモンにも見せ場ぐらい作ってあげないとね。いよいよ5チーム。またエスパータイプか。ビートって何？エスパータイプの使い手なの？まあ服の色はそんな感じはするけど。ニトロチャージ。どんどん素早さ積むじゃん。再起光線。オッケー。まあまあ大丈夫大丈夫。お、そこそこ食らうな。電光石火。オッケー。よしよしよし。ミブリー、知らねえ。それは新しいポケモンじゃないか。まあさっさと終わらせてくださいよ。うん、終わらせる終わらせる。誰？ピエロみたいなの出てきた。これは新しいポケモンだ。まあ多分エスパーだとは思うけど。念力、はい。混乱、混乱か。いや、このまま行こう。ニトロチャージ頼むぞ。あー、自分に攻撃しちゃう。
エスパータイプだから悪ポケモンに入れ替えよっかな。さあ行け。さあクスネ行ってこい。はっはっは、悪タイプだからな。じゃあ行こうか。ダメージを受けていたらでしょう。向こうの方が早い可能性あるけどね。もうこれでバックアップ。 OK、 効果抜群。OK でーす。負け惜しみ。うん、ですがあなたの戦い方をきちんと記録しておきま、記憶しておきますから。本戦では僕が勝ちますよ。それでは失礼しますよ。よ、よとかをつけるのね、この人。ここで集められる願い星は全て手に入れましたからね。ここって願い星が手に入る場所だったんだ。なるほどね。ここになんか落ちてる。星の砂。はい。じゃあ、脱出しましょう。3番道路を通り抜けてターフタウンに行きましょうということで、ガラル鉱山通り抜けたので、出た妹を。OK。ありがとうございます。キャンプ!知っている人がいる。キャンプしている人いるけど、今はでもいいかな。話しかけるだけ話しかけておこう。あ、何ももらえなかった。残念。まあいいでしょう。なんか光ってんね。力の粉。あ、一瞬ポケモンかと思った。違った。ポケモンじゃなかった。ワンパチ。OK です。クスネとワンパチそろそろ進化してもいいかなと思うけど、進化はしないかな。おお、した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 。よかった。お待ちかねー。フォクスライ、フォクスライ。悪いことしそう。フォクスライ、キツネポケモン。狙った獲物はこっそりマーキング。匂いをたどって油断したところを盗みに来るぞ。なるほど。盗賊っぽいのね。泥棒ね。泥棒って相手の持ち物を奪うやつだっけ。攻撃と同時に道具を盗む。自分が道具を持っている場合は盗めない。で、物理攻撃か。相手の特攻を下げるもまあいいっちゃいいんだけど、ダメ押し技。素早さ、素早さそこそこあるんだよな。ダメ押しの代わりに入れるか。はい、OK。まあでもね、特攻が高いタイプだから、悪の波動とかを覚えさせたいよね、どっちかっていうと。そうだね、いい被り物してるじゃない。ポケモン大好きキッズ、ポケモンごっこのハルト。なるほど。見たところスクールボーイたちよりもピカチュウ、スクールボーイとかよりも年齢が低そうだけど、まあ、とりあえずニトロチャージ。よし、 OK。 申し訳ないね。オッケーオッケー。みんなレベル上がる。はい。こんなもんかな。あ、これワンパチか。新しいポケモンを欲しいところだけど、これはなんかいる。え、ニャース？ガラル地方のニャース？こんなんなん？
え、めっちゃ煙くじゃらじゃん。あ、寒いからもしかして。火のこれちょっと様子見ようか。悪タイプではないよね、きっとね。あら、一撃で倒しちゃった、ごめん。効果抜群？効果抜群？炎で効果抜群？どういうことだ？まあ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 、ちょっと、もうちょっと様子見ねえとわかんねえな。捕まえたい、捕まえたい。ちょっと効果抜群の技使いたくないから、今一つ、ノーマルで今一つ。二度切れ効果抜群、ニトロチャージ効果抜群。え、何タイプお前。悪タイプやっぱりまだ混じってんのかな。いいよいいよ。あと2回は電光石火答えね。よしよしよし、もう一回もう一回。よし、これでモンスターボールいけるかな。レベル14だからモンスターボールでもいけると思うけどね。さあ行ってくれ。 OK、 ちょっと曲がった、怖い。よしよしよし。何このニャース、めっちゃ煙くじゃらなんだけど。化け猫ポケモン鋼。あ、なるほど、鋼ね。戦闘的な海洋民族と暮らすうちに鍛えられ、体のあちこちが黒鉄に変化した。じゃあ何、海賊なの君っぽいよね。そうかそうか、炎と鋼、あ、じゃあ炎と格闘は確かに2倍だわ。鋼か、面白いね。ボックス送りましょう。他のモンスターたちは、もう一度捕まえたやつはカットしていくよ、どんどん。ね。うん、うん。うまくかわす。新しいポケモンには興味があるけど。ああ、あ。落雷だって。そうだね。16か。火の粉でいいところまで減ってくんないかな。いいね、いいね。これはでも HP の減り方が若干足りない気がするから、スーパーボールかな。そうだね。はい、OK でーす。ありがとうございます。まあこんなもんでしょう。落雷稲妻ポケモン。静電気を体毛に蓄えて放電する。嵐が近づくと全身から火花を散らす。怖い怖い怖い。で、あれでしょ、手持ちに入れてると自分のそのモンスターボールに向かって雷落ちてくんやろ。危なすぎる。落ちてる道具とかなんかいろいろないっすかね。あ、ブー、ワンパチか。カットカット。もう経験値だね。麻痺になっちゃったから、ほっぺすりすりは困るな。オッケー。清めのお札。野生ポケモンは出てきにくくなる。みんな好戦的ね。みんな好戦的ね。はい。キャンプで特訓、仕上げは君との勝負。ああ、特訓が終わった後なんですね。ポケモンブリーダーか。優しそうな顔してんな。なんかハウみてえな顔してんじゃん。オーケーオーケー。ガラルニアースね。これはまあ、火の粉でワンパンの可能性がある。
ですよね。オッケーオッケー。種棒か、まあ、そのままでいいでしょう。種棒の段階ではまだ草だけだよね。ダーティングになったらアクとか入ってくるだろうけど、オッケー。ラビフットのレベルが上がりましたよと。バタフリーか、虫飛行、虫毒だっけ。まあいずれにしてもニトロチャージでワンパンできるんじゃないかな。はい、オッケー。おおお、すげえレベル、あ、レベルじゃない、経験値入ったね。オッケーオッケー。よし、じゃあここをずっと南下していって、おっと、ここにもトレーナー、ポケモンごっこか、野生のポケモンごっこが現れたと自分で言っちゃう。かわいい女の子か、ひまりだって。え、孫見る、また新しいポケモンだな。なんか溶けちゃいそうな体してんね。あ、オッケー。急所か。お、フォークスライがレベル上がりましたね。うん、ごめん、もう終わりなの。こんなもんかな。で、ディグダがいっぱいおるね。からの根っこ、はいはいはい、銀の粉、はい、あ、虫タイプの技の威力が上がると。もうこれリンプンじゃん絶対。ここにいる新しいポケモンはディグダぐらいかな。でもな、電光石火とかでも多分一撃なんだよな。あ、でもレベル17か。よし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 、驚くようなことだったか。よし、じゃあモンスターボール。ああ、オッケー、ありがとうございます。また捕まらないのかと思ったよ。うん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 、オシガリスがそろそろ進化しそうな気する。モグラポケモン、ディグダが通った後の大地は程よく耕されて最高の畑になる。めっちゃいいやん。はい、ありがとうございます。え、今のところさ、結構いろんなタイプのポケモン、え、ない?あららららら、あなたは野郎さんだったね、確か。ポケモンの体当たりを食らって大丈夫ですかね。大丈夫です、鍛えてありますって。おや、君はもしかしてジムチャレンジャーですよね。そうです。やっぱりそうですよね、開会式でお見かけしましたよ。物腰柔らかそう。僕は野郎と言います。草タイプのポケモンで戦うジムリーダーなんです。まあそれ、あの、見りゃわかるよね。チャンピオンが推薦したというジムチャレンジャーの実力、ジムスタジアムで確かめますね。ジムならこの道路を抜けてもうちょい先ですから。ほら、ジムに帰ろうな、ジムチャレンジャーが待ってるぞ。行きましょう行きましょう。はい、あ、その様子を向こうでポケモンごっこの女の子が見ていたような気がする。ほら、この子がずっと見ていたような気がする。ちょっと待って待って待って、復活そうか。うん、よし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 。
あ、待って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 、ゴーストタイプ、バケッチャー、ぜひとも仲間に加えたい。草ゴーストでしょ、草ゴーストだから。あ、ダメだ、炎だと効果抜群だし、二度蹴りと電光石火は技食らわないわ。どれがちょうどいい、ポケモンバトル、ちょうどいい塩梅のモンスターがいてくれると嬉しいんだけど、いやこれだと逆にまた効果抜群で、なんかワンサイドゲームになっちゃいそうな気がする。アンパチかな、ほっぺスリスリ、噛みつくはしちゃダメよ、パッパカッターね、結構食らうな、鍵打ち、結構いろんな技覚えてんね。わ、全然食らわね、そっか草だもんね。ポケモン入れ替えよっか。でもカムカメもダメでしょ多分。青ガラスぐらいがちょうどいいのかな。でもツイバムで倒しちゃったらって考えるとちょっとな。まあでもそれがいいか。もうラビフットはレベルが高すぎるから、多分ヒノコでもワンパンしちゃう可能性があるんだよ。よし、じゃあ追番、効果抜群だとは思うけどワンパンはできないと思う。おい、俺の苦労、まあまあまあ、よくやったよくやった。カムカメと星ガリスがそろそろ進化してもおかしくないと思うんだが、進化はしない。ああ、そして見つかった。まあ、確かに本当に EV だったらいろんな可能性を秘めている。確かにそうかもしれない。ちっちゃい子供はまだまだ将来何にでもなれるからな。芸能人になるかもしれないし、大統領になるかもしれないし、そう考えるといろんな可能性秘めているね。お医者さんや弁護士になる可能性だってあるし。はい、だが二度蹴りの前に倒れる、足蹴にされたわけですね。超笑顔で言うやん、ごめんってごめんって。待って待って、ポケモンの道具が落ちていないかが、あ、バウ、びっくりした。そうね、びっくりしたよ。バチュール、虫電気ですね、まあ、ここはバトルだから手加減する必要ないから、まあニトロチャージでワンパンだと思う。待って、ポケモンが2匹いる。いや、まあだからこそ素早さを上げたのは正解かもしれない。でも今の段階で素早さラビフットより上回るようなポケモンをコンピューターが出してくるとは思えねえな。アゴジムシ、そのままでいいです。やっぱり電気虫タイプなのね。あれ、アゴジムシそうだよね、うん、はーい。ごめんねー。よし、まあこんなもんかな。ミサイルバレ、虫タイプの技ですね。鋭い針を相手に発射して攻撃する。2回から5回の間連続で出すと。はい、じゃあバケッチャー行くよ。さてさて、ヒノコじゃ絶対ダメなんだよな。どうしたもんかな。クイックボールをパッとじゃ出し、もうサッと出したのあれなのかな。ちょっとやってみるか。戦闘始まってすぐに使うと捕まえやすくなる。ちょっと変わったボール。ちょっとこれやってみよう。ほい。これで捕まってくれたらもう嬉しいよ。
え、捕まるやん、捕まってしまうやん、俺のなんかこういろいろ考えてたのに全部無駄になった。 OK です。バケッチャ、カボチャポケモン。小さいサイズのバケッチャは好んで子供の魂をあの世へ連れていくんだ。おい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 、好んで連れていくな、恐ろしいわ。とりあえずボックスへ送ります。まあ、こんな感じかな。あとはもう特にないよね、きっとね。あーブー、はい、カットカット。もう落雷の特性の静電気でまたラビフットが麻痺状態になっちゃったよ。麻痺はめんどくさいなーと。めっちゃ野生のポケモン追っかけてくるね。あ、こっピカチュウって声が聞こえたってことは、ピカチュウがもしかして近くにいる？ポケチャいっぱいいるね。ピカチュウいる！ピカチュウ？でもメス。あれでも俺よくよく考えたらレッツゴーピカチュウやってんだからピカチュウもらったわ。改めて捕まえる必要ねえ。あーすごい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 。はい、OK でーす。ごめんねー。オスだったら捕まえてたかもしんないわ。めっちゃ経験値もらうやん。ピカチュウってだけであんなに経験値あるの、もしかして。ほい。鋭いくちばし。飛行タイプの技の威力が上がると。うん。ほい。ポケモンを育てて50年、育ち具合ご覧になりますか？ 50 年？超ベテランじゃん。で、50歳って顔じゃないよね。ナリオ。ナリオさん。50歳って顔じゃないっすよ。落雷。進化してない時点でそんなちゃんと育てられてたかっていう疑問はあるが、あ、やっぱ麻痺してるからあれか、素早さが下がってるか。しかも体がしびれて動けないのやつ。 OK。 いよいよアスボウ、草水かな？草水か。草水か。あ、まあいいや。ニトルチャージは等倍でしょ、多分。よしよし。技の威力と木炭とタイプ一致だけで押し切った。オッケー、ワンパチラがレベルアップしました。スパーク、いいんじゃないですか。麻痺状態にすることがある。100で威力65、それだったらもうね、ホップスルセルより全然いいと思う。あ、相手を麻痺状態にスルーなのか。なるほど、それだったら尻尾を振るよりもスパークの方がいいかな。はい、ホップスルセルって 100% 麻痺なのか。まあ50年も育ててないし、まあそうでしょうね。君の年齢考えるとそうだよね。よし、じゃあそろそろ行ってもいいかな。先進んでも問題ないんじゃないかい。ピカチュウピカチュウ聞こえてはいるけれども、ハロー、よう先についてたんだ。見ろよ見ろよ、クーターフタウンのポケモンスタジアム。その名もターフスタジアムだぞ。うん、よく見える。うん、さっき戻ってったね。ジムチャレンジャーがいっぱいだ。しばらく待つしかないぞ。野郎さん大変そうだね。そうだ、クー。ソニアが探していたぞ。お前に質問があるってやって、俺に聞かれたければ分かんなくて。確か他にいるはずだ。他の場所らのタウンマップ見るといいぞ。いいねねは。あ、もしかこれはソニアのワンパチか。こっちね。まあ、その前にちょっとポケモンセンターかな。まず回復で道具をちょっと意識見直してだね。
いい感じじゃない？はい、ありがとうございます。ちょっとポケモン図鑑見てみようかな。ウールだけがおすすめか。あ、クスネ、フォックスライになってるってことは、フォックスライはこれ以上は進化しないのね。了解しました。この辺をね、見るとね、進化がどんな感じになってるかとか、あ、やっぱ青ガラスはあれだ。アーマーガーになるんだ、きっと。オッケーオッケー。バタフリー、アゴジムシ、あ、やっぱサッチムシの進化先がレドウムシか。オッケーオッケー。こんな感じか。よしよし。これを見ればね、まだどのポケモンが進化する可能性があるのかってよくわかるんだよね。こんな感じね、こんな感じね。了解、了解、了解、了解。はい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 。まあ、こんな感じだね。ちなみに、どこぐらいまであるんだろう。ヒメンカ、スカンプ、はい。ゴースト、コイキング、トサキンと、ヤブクロン、ヤクデ、タンドン、はい。タンドンって二進化の可能性あんな、これ。ね。ディグダ、モグリュウ、ダンゴロ、ドッコラ、はい。ニャース、マホミル、はい。バケッチャ、ピカチュウ、イービー。誰がいた？ミブリム241番なんだ。ああそうか、ユギランが最後ってだけか。全部で何匹ぐらい出るんだろうねえ。あ、これあれだ、モンスターボール系しか売ってないタイプじゃね。あ、でもスーパーボールね。マジか。まあいいや、ないでーす。ハロー。コマーシャルしてるの全部ローズさんの会社なんだ。え、独占禁止法。ははは、のんびり追いかける野郎さんって。地上絵を作った名産品を作るべきだろうか。へえ。地上絵じゃ無理。あの、地上絵全く関係ないよね。地上絵をさ、あの、なんだろう、こう、焼きしたクッキーとか、サブレとかそういうのがいいんじゃないですかね。何でも手入れをサボると、いざっていう時に困っちゃうのよ。そうですね。じゃあとりあえずソニアさんのとこ行ってみようか。ハロー。はい、道案内得意だね、本当にね。見たことがあっても見るべき。どういうことやね。何回でも見た方がいいってこと。あー、名前がついてる。読んではいけない。地上絵撮影したけど本物にはかなわないなーって。でも撮った画像で見た時の感動は蘇るし。うん、確かに。で、下の方になんかモンスターボールが落ちている。とりあえずこれを拾っておきたい。プラスパワーか。プラスパワー系はな、全部売っちゃってもいいんだよな。もう完全にお小遣いよ、ここら辺は。ほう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 、なんか落ちてる。リーフの位置、これでイーブをリーフィアに進化させるんや。謎の石のオブジェ、作ったのは人か、はたまたポケモンか。ワンパチかわいいよ。顔はめパネルがある。君の考えを聞きたくてわざわざ来てもらったんだけど。あ、あれか。なんだあれ。あ、ダイマックスしたポケモンか、あれ。いや、ブラックナイトかどうかは分からんけど、ダイマックスでしょ。足元だってちっちゃいやつらいっぱいいるし、それもあるよねって。大きくなったポケモンに見えるし。ただ3000年前の人が想像豊かでも見たことのないダイマックスをかけるのかな。いや、ダイマックスが現実にあったんじゃない。大昔、黒い渦がガラル地方を覆い、巨大なポケモンが暴れ回った。ブラックナイトと呼ばれた黒い渦って何なの。ダイマックスとどんな関係。左のあのくるくるってしているのがブラックナイトなんじゃないの。あのでっかくなったやつはあくまで巨大化したポケモンってことだと思うよ。うん、おばあ様の宿題重いなって。いや、それはね、多分ソニアにできると思って託してると思うよ。
野郎のリーグカードくれるの、ありがとう。クソタイプのジムリーダーだからね、燃やしたり虫や飛行タイプの技の攻撃が効くよと。元気のかけら2個ありがとうございます。どうしようか。ど大きくなって看板を覗くんだ。あー、いいと思いますよ。で、この辺の人、あ、なんか落ちてる。美味しい水。ああ、なるほど、そういうことか。ポケモンがお手伝いしてくれて地上絵ができたんですかね。大昔に描かれた地上絵が消えずに残る。確かに。草も生えておらぬわ。タワーオフタウンのどこかにお宝が埋まってるんだって。地図によるとお宝のヒントは石碑を調べよう。最初は草。強いから弱いを2回追え。強いから弱いを2回追え。草タイプの方が相性が有利ってこと？でも石碑なんてそもそもどこにあんのさ。下の方にあんのかな。まあそれは後々見てみようかな。どうする？もう行ってみるか？今回行ってみようか。ちゃちゃっと。早っ。なるほど。だいぶ待たないといけないとか言ってたのに、お前もう一足先に行ってきたんか。気の早いやつよ。モンスターボールおじさんだ。ボールガイ。スーパーボールくれる？ブレンドボールか。すぐに懐いてくれる。ちょっと変わったボール。確かにいろんなタイプのボールあるからな。こういうのって話しかける必要あんのか。左がコスチューム、右がなんかショップかな。何言ってるんです。いやー、あれじゃん、ポケモンセンターで売ってんのと一緒じゃん。こっちはコスチューム。ユニフォームショップへようこそ。何かお探しでしょうか。ゴーストセット、氷セット、虫セット、鋼セット、エスパーセット、電気セット、地面、飛行、ノーマル、毒。めっちゃいいやん。でもね、俺今ね、まだゴースト集めてないんだよね、そんなにね。今はいいかな。鋼セットめっちゃかっこいいよね、なかなか。まあ、また今度だね。はい、ごめんなさい。また今度ね。ジムミッションをこなし、ジムリーダーに勝利し、ジムバッジを8個集めます。はい、わかりました。挑戦します。じゃあ今日は野郎さんを倒しておしまいですね。もちろんもちろん。じゃあ行きましょう。さあ、野郎さんのジムチャレンジですね。なんかいろいろあるな。なんかそんなすぐにはパッと終わりそうにねえぞこれ。タオフタウンのポケモンジムでのジムミッションは、ウールーたちをあの牧草の塊、牧草ロールまで追い込みます。ちなみに私ダンペイと申します。レフリーや試合結果の報告を担当しております。それではジムミッションスタートです。追い込みね。これは余裕だな。はいはい、早い。わお、なるほど。ワンパチがいるから追い込みがちょっと難しくなるね。よしよし、これで大丈夫でしょう。はい、 OK です。
早い。いいでしょう。あーん、申し訳ないが君を追い返すのが仕事なんです。いいのかそんなこと言って。ジムトレーナーのソータ、はい、やらせてもらうぜ。鬼面かか、お茶炎タイプだぜ。火の粉で終わりよ。はい、終了。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。さてさてさて、ここの追い込みは左から行った方が良さそうだ。大丈夫大丈夫、ぐーっとこのまま押し込んで。はい、 OK。 よしよしよし。で、ジムトレーナーがいたから、これは戦っておきたいね。思いっきり放って、すっきりしたい。そうっすね。セイヤ。スボミですね。さあ、火の粉でいけると思うけどね。2匹いるんだよな。はい、ありがとうございます。謎の草か、毒草だから4倍よ。人間が言うとね、恥ずかしいよ。こんなもんかな。よし、OK。 じゃあ、あのウールを右側から追い込んだ方がいいかな。あんな感じか。なるほど。一番右端に寄せて、 OK、OK。 ジムトレーナーがこっちを見ている。とりあえず先にこれを押し入れちゃいたい。オッケー、ドーンとね。お、帰ってった。オッケーです。よし、じゃあ一応戦っておこうかな。大丈夫大丈夫。あら、ちょっと伏し目がちね。甘火事か。レベル17、ちょっと怖いな。ニトロチャージで確実に刈り取っておくか。オーケーオーケー。謎の草ね。謎の草はまあいけるでしょう。ニトロチャージで素早さも上がってることだし、先制を取れるはず。OK です。カムカメと青ガラスがレベルアップね。いえいえ、どうもどうも。よし、じゃあ行きましょうか。あとはもうジムリーダーだけですね。ジムミッションクリア。じゃあ行きましょう。
僕のポケモンジムは初めのジムなので、次々にチャレンジャーが来るのです。なるほど。ですから、ジムミッションも割と厳しめにしとるのですが、クーさんはちゃんとジムミッションクリア。さすがの一言だわ。君はポケモンへの理解がとても深いんだな。これは手強い勝負になる。僕もダイマックスを使わねば。ダイマックスか。誰でダイマックスしてくるかだよね。ウールウルダイマックスしてくんのかな。でもダイマックス同士のバトル、俺嫌な思いしかしねえんだよな。おお、かっこいい。さあ、ジムリーダーの野郎が勝負を仕掛けてきた。行こう。鬼面下が最初か。ハイパーボール。あれ、ポケモン2体か。 OK、 ダイマックスパワーが、もう集まっていますね。ガルル地方のポケモンは特定の場所で巨大化します。これをダイマックスと呼びます。ダイマックスバンドが輝いた時、ダイマックスボタンを押すと、ポケモンがダイマックスします。ダイマックスできるのは3ターンです。その間ダイマックスしたポケモンは強力な技、ダイマックス技を使います。しかもダイマックス技は特別な効果を発生するようになります。効果はタイプによって変わります。ダイマックスするタイミングを見極めつつ勝利しましょう。行こう。相手がダイマックスするかどうかが分かんないんだよな。いや、3ターンでしょ。相手手持ち2体でしょ。最初から全力で行こう。技説明。大バーン。炎タイプの、攻撃で5ターンまで日差しを強くする。なるほど。味方の攻撃が上がる。はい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 。まあ、物理攻撃が高い系統だから行こう。3ターンのうちに決着をつける。さあ、向こうはどうだ。キレだ。日差しが強くなるぞ。 OK、 これでこのタイプの技の威力が上がるはず。タイプ1木炭の効果で日差しの効果もつく。素晴らしい。 OKOK、 いいよ。高速移動はいいんじゃないかい。私らがか。そうだね。絶対向こうももうダイマックスしてくるよ。私らが来た。非面下の進化系ですね。もう一回大バーンでいくよ。根こそぎ刈り取ってやる。それはこっちのセーフだぜ。俺いつもポケモン倒すときに刈り取るっていう表現使うからさ。親近感湧くわ。ダイマックス同士だ。さあ行こうか。これで決まれ。決まった。もう相性の問題よ。何もさせなかった。うわ、経験値めっちゃいっぱいもらうやん。OK です。草の力みんなしおれた。なんというジムチャレンジャーじゃ。こういう若そうな顔してるのに、その語尾がジャーの人ってなかなか魅力の多い人がたくさんいるよね、うん、緑の多いポケモン勝負だったと。大きい手だ。あ、なるほど。一つのメダルになるのか。レベル25までのポケモンを捕まえられるようになったと。はい、ありがとうございます。お、技マシン。お、マジカルリーフか。いいね。相手を追跡する不思議な葉っぱを撒き散らす。攻撃は必ず命中すると。草タイプの草、おお、セット。
いやありがたいね。あ、ヤロウさんだ。ジムチャレンジャーに挑戦する順番が決まっているんだわ。で、次はバウタウンのルリナさん、水タイプか。5番道路を越えていくんだな。ただ草バッジを手に入れたならワイルドエリアを行くのもありだね。自分が連れているポケモンよりレベルが高いポケモンを捕まえるように手こずるだろうけど、強いポケモンを仲間にできるよと。でも25までしか捕まえられないんでしょ。俺もうだってヒバニがもう24よ。手持ちの方が強いぞ多分。レベル上げにはでも持ってこいでしょうね。そういう意味では全然ありか。まあまあやるんじゃないかって。なんだ、上から目線だな。ありがとうございます。どうしようかな。絶対あいつがいると思うんだよね。ホップが、ホップどっかに待ち構えてない？大丈夫？自由に移動できる？5番道路行きなさいって言ってたよね。5番道路はこっから東か。え？で、この辺が、なんだ。なんだっけ？違う。なんていう名前だっけ？そら、ワイルドエリアだ。ワイルドエリア。ここがずーっとワイルドエリア。ここもワイルドエリア。ですね。で、目的地はここと。バウタウン。なるほど。ワイルドエリアを行くのもありだねって言ってたけど、ワイルドエリアからこうずーっとこんな行く感じか。で、この駅で降りるとか。そんな感じかな。まあまあ、とりあえず純正に東の方に進みたいなーって思うけど。ちょっとだけ覗いてみよう。5番道路にそのまま素直に進めるのであればそのまま行きたいけど、絶対なんかイベント待ち構えてるでしょ。あ、そういうこと。インタビューね。あ、はい。え、もしかしてダブルバトル？マジか。ギアルだ。俺大好きなポケモンだ。いいね、いいけど、ラビフットはニトロチャージでギアルで、ドロボー、バークアウト、バークアウトでいくか。はい、多分一撃なんだけどね。ですよね。しかも急所か。結構ダメージ与えるね。で、特攻が下がると。電気ショック。大丈夫、大丈夫。いやもうニトロチャージで終わるんだけど、はい。お、電光石火来たか。まあまあ、でも食らうダメージは少ないさ。 OK です。ワンパチそろそろ進化しないかな。1進化だったらでも28とかそのぐらいで進化する可能性もあるから。可能性の塊。そうでしょう。いや別に取材は失敗してないんじゃない。ポケモンバトルは負けたんだろうけど、別にいいと思うけどな。こんな感じ。別に、あー、ヌイコグマとかソーナンスとか魅力的なポケモンがいっぱいいるよ。あ、でもなんかあるよ。なんかあるよ。これもしかして育て屋さん？預かり屋さんか。まだ待って待って。様子だけ、様子だけ、話だけ聞かせてほしい。お前誰だ？ズンズン。エレズン。エレズン。発見された卵を連れ歩いたら生まれたエレズンだよ。痺れるポケモンなんだから。エレズンもらった。ええ、待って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 、話が急すぎて。いきなりポケモンもらった。え、待って、ドラゴンタイプかもしかしてこいつ。あ、違う、電気毒赤子ポケモンエレズン。
体内の毒袋に溜めた毒素を皮膚から分泌、触れるとピリピリ痺れる。そういうピリピリ痺れる電気のピリピリじゃなくて毒のピリピリなの。あーでも赤子ポケモンか、興味ありますね。手持ちに加えてみよっか。今ね、一応ね、ポケモンを、なんだろう、その、図鑑を埋めることをどっちかというと目的としているから、はい。まあ、バッグに預けて、エレズンを手持ちに加えてみようか。おう、ありがとうございます。マックスレードバトルでしか経験値の飴って手に入らないんだ。預けるポケモンの組み合わせを考えてみて、同じ種類のポケモンのオスとメスを預けるといいわ。うん、じゃあポケモン同士でも種類が近いポケモンなら卵を見つかることもある。だからあれでしょ、卵の種類がなんか好物とか不定形とかなんかそんな感じだよね、確かね。なるほどね。どこから来たかわからない不思議なポケモンの卵生命の神秘で片付けられてるのか。オッケー、よし、じゃあこんなもん、こんな感じかな。エレズンね、レベル1じゃねえか。ちょっと待って、並べ替えよう、ポケモン入れ替えよう。レベル1か。まあまあまあいいと思うけど、経験値でじゃあもうガンガンレベル上がっちゃうやつじゃんそれ。よし、じゃあ今回ここまでにしとこうか、もう時間だしね。 OK、 よし、じゃあそれでは最後までご視聴、あとチラーミンがいる、こっちでじゃあ終わろう。はい、それでは最後までご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録高評価をよろしくお願いいたします。ではでは、また次回お会いいたしましょう。失礼いたします。